こんにちは。還暦ヘボセイラーのガミさんです。今回は先週末に行われましたタイの全国大会レーザーナショナルへの参戦の様子をお伝えしていきたいと思います。クラスはセールの大きさでスタンダード、ラジアル、4.7 の3クラスで、いつものクラブメンバーに加えて中国や近隣のサタヒップ道から多くのエキスパートセーラーが集まってきていました。そんな中、本当にジジイのようなヘボセーラーも出ていいのって感じだったのですが、賑やかしということで出てみました。そして私のクラスにはなんと女子のオリンピック選手や多くの女子高生エキスパートたちがいて、一緒に戦うこととなり、結果はご想像の通りでした。いつものこととはいえやっぱりなーって感じでした。土曜の朝、珍しく雨で雷もゴロゴロ鳴っていて、レース中にストームが来るのではないかと心配だったので、少し小さめのセールを選択してしまったことと、風に合わせたセールのセッティングが全くできておらず、ご愛嬌の結果となってしまいました。それでは情けないジジイのナショナル大会への参戦の様子を見てやってください。ということで、よろしければ最後までお付き合いください。
最後までご視聴ありがとうございました。いかがだったでしょうか。ヘボジジイのナショナル大会への参戦の様子、笑っていただけましたでしょうか。ちょっと差がつきすぎてオリンピック選手の走りを盗むことができなかったのが残念でしたけども、レースが終わってから他のメンバーからセールセッティングのアドバイスやいろいろ教わることができましたので、次回はもうちょっと頑張ろうかなと思っています。ヨットレース面白そう、また見てみたいとか、全国大会すごいとか、頑張れとか思っていただけた方はぜひチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。これからレースにセーリングピクニックに探検にと頑張って動画アップしていきますので励みになります。ではまたの動画でお会いいたしましょう。さようなら。